はい、こんにちは、マルサラです。今日はですね、こちらビーツっていう野菜ですね。ビーツを使って砂糖を作っていきます。砂糖第2弾です。ビートっていうのが甜菜で、よく上白糖とかに使われてるんですが、そのね、品種改良したテーブルビートっていうのが別名らしいんですが、このね、紫色のこれでね、砂糖作ったら何色になるんですかね。白ですかね。いや、紫じゃないですかね。それでは作っていきます。それではまず皮を剥いていきます。中もね、紫色なんですよ、ビーツって。本当の使い方っていうのは、一般的な使い方としてはもうこのまま切ってサラダにのせたり、なんかロシアだとボルシチに使うらしいんですが、まあそんな感じでね、そのまま使う、ビーツをね、今日は砂糖にしちゃいます。ではね、ある分、これが 1,2,3,4,5,6,6 個ありますんで、剥いていきます。それではね、今日もフードプロセッサーで先ほど皮剥いてね、4分の1ぐらいにしたビーツを細かくしていきます。こんな感じ。もう色がね、綺麗ですね、紫の。これでボウルに移していきます。こんな感じでね、バラバラになりました。ちょっとね、試しでね、ひとつまみしてみましょうか。でも確かにね、甘いです。甘い株って感じがしますね。これなら確かに砂糖できると思います。ではこれをこうね、お湯沸騰する前ぐらい、70度とか80度ぐらいのお湯の中に入れます。もう一瞬にして水が紫に。はい、30分が経ちました。なんかね、ジャムっぽいですよね。なんかブルーベリージャムっぽい。これを身の方をね、こしていきます。なんですかね、トウモロコシを茹でた時のような匂いがしますね。でもちろんこの実も食べれますので、何か活用してみてください。ではね、中火ぐらいでね、煮詰めていきます。で、最初はね、そんなに注意しなくてもいいんですけど、後半の方はやっぱ砂糖なんで焦げやすくなりますので、常にね、混ぜながらやっていきましょう。急に色が変わってきました。鮮やかな赤っぽくなってきました。もう近いんじゃないですかね。こっから急に来ると思います。サトウキビの時はこっから急にね、結晶になりました。ほとんど水飴のようになってきました。さあ、結晶化してくれるか。ダメですね。まあ、ラムネとかのね、こう少し入れたんですけど、それでも結晶化しない。まあ、やっぱりビートとビーツは別物ですね。
紫色のビーツでは砂糖を作れるのかもしれないんですが難しいです。素人には作れないです。次回はねビートの方、天才糖の方で、製品化されている方でねちょっと作っていきたいと思います。これリベンジですね。皆さんはぜひビーツはそのまま食べてください。